Hola, say that to Naru Haruka to Anna to Aki to Kazu です。じゃあスペインかな。スペインのイメージ。スペイン？スペイン知らない。なんかあるかわからない。本当。アンナは？スペインのために私はあまり知らない。でもゲームの中にはずっと会ったことあります。スペインでも。はい、みんなはオラオラさえオラなんですかとかわかります。英語じゃなくてそれずっとスペイン語で言ったからわかります。何気にアンナちゃんとグローバルに活動してるよね。ゲームであったんだ。ちょうど聞き取れなくて私。あんまりじゃあミャンマーの中ではスペインってイメージは大きくないの？そうですね。でも旅行する人もいるね。めちゃくちゃいいところ、はい、スペイン。あら、行ったことある感じ。ありますね。スペイン語圏はほとんど制覇してます私。あ、これね、この建物知ってる？ディズニーラ？違う、ディズニーディズニーラみたい。サグラダファミリアっていうんだけど、もう100年ぐらいずっと作ってるけど完成しない建物っていうので有名なのね。スペイン、いいところやで。あれだよ、お酒も美味しいよ。ママ、行ったことありますか？あります、お酒も美味しいし、食べ物美味しいよ。何の食べ物美味しいですか？なんだろう、生ハムとかハム。あれだよね、あのタイ料理 あるじゃん、お店の近くに。はい。あそこもともとスペイン料理だったんですか？あ、タルーはうちですよ、うちの場所です。うちの場所がもともとスペインだったのか。そうそうそう、あのうちがお店借りる前に入ってたお店がタルーっていうのがあって。一回行ったことありますよ。え、あ、そう、あるんだ。はい、あれでしょ、日本人の女性が隠したからあの店辞めたでしょ。あ、よく知ってるじゃない、その通りです。あれ、男たちはかっこいいですか？そうだね。よしよし、ありがとう、インフリもありがとう。昨日イタリアの男一人だけ、そう、一人だけ会ったことあるから、もう一人もそういうイメージから。あんな、ヨーロッパだったら誰でもいいでしょ。ドイツもかっこいいって言ってる。何？話ひどいからいいみたいね、アナ。いいえ、そんなことないよ。最後に男の話になるのやめてもらえません？こっちが毎回男だけ興味はあります。やめなさい、それ。社長も同じでしょ？いやいや、もうちょっとほら知的な話をしたいの、僕はね。ニュースのチャンネルだから、もっとみんなが興味持つような話をしないと。男の話ばっかりしてるじゃないか、毎回毎回。スペインにはね、牛からするもありますね。そう、闘牛。そうそうそう、闘牛。ミャンマーは動物戦ったりすることあるの？鳥。鳥？はい、お金とかやって。あ、じゃあ男性が楽しむんだ。田舎にするのは多い。でも高い、あの鳥は。食べる鳥より高い。あ、食べる鳥より高いの？はい。上手だと上手ぐらい高い。そうそう。USTV は、まあ、お願いしたね、さっきはもう一回やってくださいって。今アナリ、あ、そうそう、本当だよ、本当だよ、社長。今のアナリ買ったのはそれは嘘ばかりで、嘘ばかりと言いました。だから部屋目に新しい、もう一回さっきはやってください、やってほしいって言ってた。どういうこと？今アナリは全部買ってるでしょ、それは嘘だよ言ってた。嘘なの？それはね、USTV の方は言ってた。そうだよ。信じられないとか。あ、そうか。それ負け惜しみってやつだな。素直にちょっと認められないみたいな。うん、それお願いしてるみたいだけ、今してる。あと答えはまだわからない。どうするか。びっくりしたね。お願いしますって、アラビア。日本語でお願いします。いえ、ハルロ、お願いします。何を私だろ。昨日はね、集合内の班にね、班の班に事故しましたね。事故があったの？はい。タクシー。事故を起こして、逃げて、
逃げてもう一回事故起こしまた事故起こしちゃったの。はい、そのそのタクシーのショープラタ、あ、お酒飲んでたの。そう、お酒ビール飲んじゃうからよかして、もう事故しましたとか。死んだないないです。あ、事故だけね。夜は車はあまり少ないからスピードは大きい、高くになって運転するからね。おとといに事故したの。なんか人3人か4人ぐらいはね、病院に行ってオペレーションやって、その人をチェックした時ね、あれみんなポジティブだって。コロナ、本当に。はい、オペレーションもしたね。何のオペレーションは書いてないんですけど、なんかその人たちみんなはコロナだって、コロナポジティブだって。本当に大丈夫かな、ね、医者さんたち大変だった。あ、本当だよ。もうこういうのどんどん出てくるからね、これから。はい、楽しいのはわかるんですけど、そういうふうに今しない方がいいですね。いや、本当よ。そう、ね、また終わりませんとか言いましたね、コフィカ。そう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 、はい、あの2週間後とかがね、ちょっと不安だから、そういうふうにしないでくださいってアナディのグループからお願いした。もう自分たちはどうしようもない。よくないね、自分好きなグループのイメージは悪くなっちゃう、自分のため。考えないね、本当に好きからこういう風にしない方がいいね。私はそういう風に思う。いやー、その通りだよ。でもうるさくして、他のグループはアナディのグループは良くないとか、イメージは悪くなっちゃうと心配しないの。そういう風に思う。そうね、みんなね、あんま他の人のこと考えてないからね。そう、好きだけね、頭あまり使わないね。頭使う人はそういう風にしないと思う。うん、そう、私自分好きなグループもイメージは悪いし、なんかそういうふうにやると、なんか相手のグループは文句言っちゃうでしょ。だからもっと悪くなっちゃうね。心配しないの。そういうふうにね、考えることができたらいいんだけどな。コロナもまた終わりました。お医者さん、私も大変。自分の気持ちじゃなくて頭で考えてくださいとかね。まあそういうことですね。日本人もミャンマー人も外国人みんなね、今の状況をちゃんと考えて行動しましょう。ほらね、本日も動画を見てくれてありがとうございます。面白かったら高評価を、もっと聞きたいなったらチャンネル登録をお願いします。お願いします。それでは、はるかとアンナとアキとカズでした。タタタタタ。アンナさん、はい、クロージング、はい、面白かったら高評価を、ちょっと待ってな、あの急に終わったな。本日も動画を見てくれてありがとうございますって言ってほしい。、はい。